おはじゃいげこ、ヤモリコータです。そしてこの子もヤモリです。お、こっちにいた。やばいやばい。はい、この子はね、はい、この子はさらしの三河ヤモリのガーナちゃん。まあこの子は1ヶ月前にお迎えした子です。まあお迎えして1ヶ月経ちましたが、まあ変わったところとしては、まあ何ですかね、この子なんかさっきからこっち向いてるんですよ。わあ、おお、来た来た来た。もうなんとですね、俺の手を餌認識してるんですよね。ほら見てください、あれ、この顔。ちょっとぼやけるな。近づいてきてます。やばいね。うおー、すげえ勢いで飛んできました。うお、こっち向いてる。なんだろうな。なんて顔だ。もう最初はもう逃げ回るような子だったのに、どうしちゃったんだ。まあ懐いてるわけではないんですけど、まあまあ餌あげれば、餌見せればもうすぐにガブって食いつきます、ね、はい。もう俺物見せれば何でも噛みつくんじゃないかなとさえ思って、うわー、びっくりした。まあこういうのあんまやりすぎないように心がけてますが、まあこれで口が傷ついたら、まあ元も子もないですしね。やばいな。うわ、うわ、もうやばいじゃん。俺の手を餌としか見てないやん。餌認識してる。そして何事もなかったかのようにペロペロ舐め。上の方はどうだ。うおもう狙ってんじゃん完全に。やべえな。はい、こんな感じです。もうずっと上見てます。俺の手を餌としか見てないです。はい。お。なんだこりゃ。まあこういうのはあんまやりすぎないようにしてますね。まあ昨日ね、まあこういうことでなんか。ハスクチップを口に加えちゃったりしてましたね。その時はもう慌てて取り出しました。まあ取りましたね。誤飲になるのを防ぐためです。これで誤飲になったらもう最悪ですからね。腸閉塞になって、最悪の、まあ死んじゃう可能性もあります。なのでまあその辺は気をつけてます。うわぁ、もう、やばいな、もう。やめとこう。いやー、相変わらず餌ねだってますね。うん、はい、それではご視聴ありがとうございます。幻の味方ヤモリ。